はい、どうも皆さん、いつもお世話になっております、イワナビトンの岩永でございます。ですね、今日はですね、はい、毎度のごとく K&F コンセプトさんの方から、商品を送っていただきました。まあ、何がね届いているのかと言いますと、これはマグネティックフィルターの新しいものになります。で、出ているのが ND の8と、あと ND の、64と、あと ND の1000ですね。この3つを使いながら、以前ですね、いただいて いました、こちら、はい、マグネティックフィルターの、ね、セットとともに、使ってみようかと思っております。でね、まあ、マグネティックフィルターのこのいいところとしては薄さ、あと重ねてもね全然使えるという形が、まあ、特徴かなと思いますんで、そこがね、まあ、どういう形になるのかっていうことを、やってみたいと思います。ではまず、ちょっと開けてみますね。多分今日の天気でいくと ND の8ぐらいが多分使いやすいかなと思うんで、 ND の8をですねちょっと開けていきたいと思います。よいしょ。なんかちょっと熱いんだよね。ケースが若干熱いのが気になるけれども、本当にこれは薄いのかどうなんだ。はい、中にはねこういったケースになっておりまして、なんだこれ、あ、フィルターキット MRC ND8、レンズキャップ82mm、レンズキャップ意味がわからない。ちょっと開けてみます。はい、こんな感じでね、開けているんですが、あ、なんかキャップがついてる。はい、マグネット式のですね、今、キャップがですねこんな形でついてますね。で、ND の8と、あとベースがついてますね。はい、これがベースの輪っかがついていて、 ND の8がついていて、で、あと、キャップがついているという、そういう構成になってます。熱くない？なんかちょっと熱い気がする。うん、少しなんか、フィルターセットの中に入っている ND1000 のイメージよりは全然熱いですね。まあいいか、ちょっと見てみましょう。よいしょ。これ組み合わせで使うと幸せになるのかな、ひょっとすると。よいしょ。で、私が以前ですね、あの K&F コンセプトさんの方からいただいていた、はい、こちらがあのマグネティックの ND1000 になりますが、あ、これ上蓋だ。上蓋として使って、その間に、ND8 をつけると ND の、8000という、そういう数字になるってことかな。はあ、はあ、ベースがついてきて、よいしょ。だから、今 ND の8と、左手にこちらの方が ND の1000なんですけれども、これをですねガチャコンってできますね。はい、これで今 ND の8000になりました。ちょっとねこれで、いろいろ撮っていってみましょう。今ですね、佐賀県の多良町にあります、海中道路の方に、ね、来てますんでね、そちらでちょっとテスト撮影していこうかと思います。よいしょ。ちょっとこれをまずベースをつけます。キュッキュッキュッと、よいしょ。ベースを完全にねじ込んであげて、よし、あ、スムーズですね。そして、ND の8をつけます。よいしょ。これで大体、あ、そうだよね、マグネットフィルターだからねじ込む必要ないですもんね。はい、そして、最後にこの、これは別なんですけれども、フィルターセットの中、マグネットフィルターセットの中に入っております ND の線、これをつけます。そうすると、厚み的にはそんなに厚い感じがしませんね。うん、よいしょ。これで一回レンズフードもつけときましょう。さあ、蹴られるのかどうかなのか。そしてさらに言うと、この絵を移動させるときにわざわざ外す必要ないよってことですね。はい、これでレンズキャップもついた。はい、こんな感じになって、で、撮るときにはレンズキャップだけパカッと取ればいいという、そういう代物になっているのかな。
うん、なってそうですね。はい、ちょっとこれで、テスト撮影の方に入っていきたいと思います。まあね、線だとねちょっと短い時があったりしますからね。よいしょ、こういう形でこうしといて、はい、こちら側からの円の方がいいかな。よいしょ、この状態で一回 ND の線を外します。 ND 外しますね、一回。そうするとまあ見やすくなるので、ね、これやってこう外しといてあげて、全然足りない、そりゃそうだよね。バルブだね。はい、で8ぐらい絞りましょうか。10で、もうバルブだからあとは少しこんな形にして、よいしょ、まずはね24ミリ単でやっていきたいと思ってます。そしてピントを拡大させて、ピント合わせます。はい、合いましたね。ここでピントを合わせました。よいしょ、よし、 OK、 こんな状態。そして、最後に ND の線をここにぶっ刺してつけて、よいしょ、カチャン、よし、 OK、 はい、これで準備が整いました。あとは時間だけですね。ちょっと若干蹴られが見えるけどな。ロング3分、3分は多いでしょう。あ、1分ぐらいのね、1分、ちょっと足んないか。さあ、これで何分なんでしょう。1分ぐらいで切れたからちょっと確認します。あ、やっぱりちょっと蹴られが発生してますね。うん、今画面ちょっと出しますけれど、見せますけれども、ちょっと蹴られがひどい気がする。よいしょ、ただなんか録音時間的にはちょうど良かった気がする。よし、もう30秒ぐらい入れてもいいかな。10秒ぐらい、よし、1分10秒で、今録音開始しました。どうやろうね、少し、ズームにしてますね。今で、60までいかないぐらいかな、55ぐらい、55ミリぐらいにしてます。で、82ミリのね、このパンパンだとうまくいくのかどうか。これで蹴られてなければいいけどね。うん、あ、だいぶ海中道路も出てきましたね。次そっち行こう。どれぐらいで蹴られがなくなるのかちょっと気になるところ。あと10秒ぐらいですね。はい、あ、ちょっと暗い。あー、ちょうどいいですね。あー、55ぐらいまでにすると82ミリでもほとんど蹴られが見えない。どこだ、35、ちょっと行ってみましょうか。まあ、マグネティックフィルターね、もっと薄くていいよっていう感じでは、まあ、するんだけれども、これ以上薄くできないのかな。今ですね、ざっくり35ミリぐらいで、写真を撮ってみてます。これでね、果たして蹴られるのか。レンズはですね、シグマさんの、2470、のニッパチの、DGDN です。まあ、82ミリ系ね、あのピッタピッタの、子なんで、まあまあそこはね、非常にご愛嬌って感じなのかな。はい、取れました。あ、35でほんのちょっとは、端がですね、切られるぐらいですね。ただ非常になんか綺麗、画質とか最高にいいじゃないこれ。よいしょ、プラス、あ、いい、 OKOK、 すごく綺麗な鳥居が取れました。はい、というわけで、35ぐらいまで、ズームするとなんかこう蹴られがあんまり気になる
気にならなくなるけれども、ちょっと24ミリ単で使おうとするといろいろと、端の蹴られが出てくるというような形でしょうかね。よし、ちょっと別のところ行きましょう。海中道路が出てきた。あ、出てきた出てきた、すごい。これをねちょっと待ってたっていうのはあるんでね。よし、ここぐらいから撮ってみようか。うわすごい、海中道路出てきたよ。わあ、いいかもいいかも。よし、少しですね、こちらの方に移動を開始してきました。よし、ここの辺りからちょっと狙ってみましょう。多少ね、35ぐらいってことなんで、ちょっとだけただ下が濡れているから、よいしょ、こんな感じかの。もうちょっと、ズームさせます。だいたい今、40ミリぐらいかな、40ミリから50弱ってところで今、シャッターを切ろうとしておりますが、なかなかね面白い風景なんですよこれ。潮が引いていくっていうよりもなんかね、この海の中に埋まってる道路ってなかなかないですからね。日本中で探してもなかなかないんですよこれ。すげー。ああもちろん、もう置いてください。私なんて遊びなんで仕事優先です。いや日の出からおるけんがもうそこまで水のあって、そこからすごい勢いで引きよう、ずっとまた引くよ、うん、この電柱の先ぐらいよくまた引くよ。あ、そんな行くんですか。いかん、ずっとおらないか。2時間ぐらいだけど、6時間だけ、あと4時間は引くから、うん、あと4時間は長かね。さすがにおられんこと。ありがとうございます。地元の方がね、いろいろ教えてくれるという。はい、じゃあ、次30秒でやってみます。よっと、これでセットしたんでスタート。どうでしょう。あ、30秒で今ちょうど良さそうですね。ただ綺麗だなこれ、めっちゃおもろい。35、もうちょっとだけズームしといてあげて。うわー、すごい、天気もちょうどいいなこれ、最高ですね今日は。けどちょっと30秒だと足りなくなってきましたね。ってことは、よし、もう一つの方を使いましょう。64T の8を64に入れ替えます。なので、こういう形で、ね、64を取り出してあげて、よいしょ、でカパッと開けて線を出して、で、はい、64に切り替え、あ、取りづら、よいしょ、これで OK。 よし、これで、64と、線だから、64,000円ですね。よいしょ、これで OK で、持ち運び用のキャップもつけちゃえか。よし、はい、これで切り替え OK。 4分半ぐらいです。今暇人になったね。3段分ぐらいか、ちょっとアンダーではあるけれども、今日のね空の感じとか考えるとそれぐらいでちょうどいい気がする。よし、ただ4分って結構な長さだな。64、
864だとするとやっぱ16とか32この間が欲しい感じはしますね、ほんとね。うん、マジで間が欲しいよ。 K&F コンセプトさん、ぜひあの中間もお願いします。マジでお願いします。作るよってなった時に16と32くれって言ったんですけれどね、見事に8と64というこのちょっと長いね、やっぱね。うわ、めっちゃ引いてきた。すっげえ時間が超長くなってきてる。すごいな。これどう出るんだろうな。あれの先端ぐらいまで行くよって言われてましたけどね。すごい、どんな感じなんだろう。長いです、本当に長いっす。長すぎます。あ、終わった。よいしょ。うわー、かっこいいんだけどやっぱちょっと長いな今度は。もうちょっと、やっぱりちょっと中間が欲しいですね。16、32が欲しいとこです。よいしょ。はい、というわけでね、今回あの K&F コンセプトさんから、送っていただきました新しいねマグネティックフィルターのセットをちょっと試してみましたが、まあ、まとめますと 24mm 2470の 24mm だとちょっと蹴られるので、もうちょっと薄くしてほしいやっぱりっていうのと、あとは、今回出たのが ND の8と、64なんですよ。なのでこれがですね、もうちょっと、中間が欲しい。16が最高だと思うんですけど、16、32この数字の、番手の、ND フィルターが欲しいっていうところでございました。ただね、マグネット式ということでかなりですね、まあ、着脱はすごくしやすい、本当にしやすいので、長時間録音とかねやる方にとっては最いいツールになってるんじゃないかなとは思います。うん、まあ、ただねちょっと若干蹴られるとかね、そこのあたりは、発生しますので、そこのあたり、ご了承くださいという形でしょうかね。うん、ただ私、これからですね、多分 α7 の R3 を使うときは必ずですね、まあ、長時間録音やるときこのフィルターセットは、バッグの中に入るでしょう。まあ、それぐらいね、なんだろう、この ND の線が、簡単にこう着脱できるっていうのは大きいメリットですし、うん、あとは、やっぱりですね、ND マグネットフィルターセットプラス、これの、まあ、64なり ND の8なりっていうものを揃える方が賢明なような気がします。ご覧の皆様、買ってください。はい、非常に使いやすくなっていくと思います、今後も。ただ薄くしてお願いというわけで、岩ナビとの岩永でございました。どうもご視聴ありがとうございました。詳細概要欄の方に貼っておきますので、ぜひご購入の際はご検討お願いいたします。失礼します。